Do you just feel like there is no air left to breathe? Do you... はい、それでは今日も未来の自分自身におはようございます。しもです。しもというアカウント名ですが、私は東京都北区しもという町が地元で、しもという町は志が茂ると書いてしもと読みます。昔からこの志が茂るというニュアンスが大好きで、地元の町名に誇りを持っていて、しもという町をレペゼンしたくてアカウント名にしてみました。そして私は年齢を重ねることで滑舌が悪くならないようにと、少しでも日々の社会の変化を学べるように日頃から日本経済新聞を音読しています。さらに最近は頭の活性化のために記事を記憶して読む試みに取り組んでいます。音読に対して記事を記憶して読むので音読です。音読する題材は今回も日本経済新聞の春秋というコラムです。春秋はそれほど分量は多くないのですが、それでも実際に記事を覚えるとなると本当に大変です。私は春秋を1回手書きするごとに3回音読することを繰り返して、少しずつ記事を覚えています。手書きして音読して記事を覚えるのでとても時間がかかりますが、何十回も手書きして何百回も声に出して読むので、なんとなくの風景とか登場人物などのイメージが浮かんでくる気がします。そして滑舌が悪くなることを予防する他にも、発声の練習、字を書く練習、読むことはできても書けなかった漢字の練習など、たくさんのメリットにも気づきました。今回もどんな風に仕上げられるのか楽しみなので、早速見てみたいと思います。それではどうぞ。懐かしい漫画に再会した内田和弘さんのロダンの心。主人公の犬ロダンの目で飼い主一家の日常を切り取った4コマ作品だ。新聞に連載していた頃、犬好きの連れ合いが愛読していた。先月からウェブマガジンを舞台に再スタートを切ったと知った。本棚から昔の単行本を引っ張り出す。お嬢さん、奥さん、旦那との蝶がつくほど何でもない場面の数々、そしてロダンの心のつぶやきが本話化と綴られる。満月を眺めるお嬢さんの笑顔を見て幸せな気持ちになったとか、散歩中突然話しかけてきた他人が旦那に何かしないか緊張したとか、犬の内面は意外と忙しい。この漫画の面白さは、ロダンがおもんぱかる人の気持ちと人が想像するロダンの心がすれ違うところにある。勘違いの連続、時には迷惑でしかない。だが互いに相手を深く思いやっているからこそ許せる。これって人と人との関係にも通じるなぁと思う。理解できなくても敬意や友愛の情は育める。内田さんは2年前、ホームレスになった。作画に没頭していたらアパートの退去日が来てしまい、次の住まいを探そうにもお金がないことに気づいたという。友人たちはその計画性のなさを理解できず腹を立てました。でも最後は彼と作品を愛するがゆえに大勢が手を差し伸べ再起を助けた。胸温まる偶話そのままに。はい、いかがだったでしょうか。今回の春秋は記事を書かれた記者の連れ合いの方が愛読していたロダンの心という4コマ漫画が、新聞の連載からウェブマガジンというプラットフォームに移動して改めて再開したということ。このロダンの心という漫画は犬が主人公で、飼い主家族との日常の中でお互いの気遣いがすれ違い、そこが面白さを醸し出しているということ。
そして犬と人間も人間同士でも誤解や意見の相違はあるども、思いやりを大切にお互いに配慮し合うことで敬意や友愛を育むことができるとまとめられていました。この話を奥読の題材に取り上げたのは、我が家にも愛犬がいるからです。我が家でもお互いに気遣っているつもりが、もしかしたらすれ違っていることもたくさんあるのかなと考えると、楽しいやら申し訳ないやら、いろいろな想像が膨らんできてとても愉快になりました。犬と人間は言葉を交わすことができないので、お互いの理解がすれ違っても仕方ありません。でも言葉を交わし合える人間同士でも、分かってくれるだろう、分かってるつもりなどと、ついつい言葉足らずになり、かえって誤解を深めてしまう場合もあります。また言葉に出したとしても、自分の立場を優先したり、相手への配慮や敬意が足りなければ理解が深まることもありません。動物の中で唯一人間が使える言葉というツールを有効に活用して、まずは一番身近な人たちに、いつもありがとう、本当に感謝してる、愛してるよとポジティブなメッセージを言葉に出してたくさん伝えたいと思います。それではまた。This time, this time.